一見ちょっとこわもてじゃないですか？全然違うんですよ。親近感が持てる方だなっていうのは第一印象思いました。これは職業病っていうんですか、やはりお客さんも初めてお会いして、そこからいろんな提案が始まって、その延長にご契約いただいてコードをいただくと、ファーストインスピレーションっていうんですかね、喋ったら優しそうでよかったですって、そのギャップにねやられるんですよ。お客さんに対するまっすぐな姿勢を伝えたいというよりも、評価していただきたいですね。こんなやつなのか、どんなやつなのか、誠心誠意お客さんに学ばせていただき、いろんな成長があると思っておりますので、今後ともよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。